返し、勝負ファイナルゲームへともつれ込みます。日本第2ゲーム取りました。これで分からなくなりました。勢いに乗った末前コンビは止まりません。前田、末綱、5連続ポイントを挙げるなど20対14でついにマッチポイントを迎えます。末綱、前田組は世界王者を巡る大金星で日本バドミントン史上初のベスト4進出。あさってメダルをかけた運命の戦いに挑みます。いや、末綱前田ペア、本当に先月、オグシオペアとの熊本での大会で